特産お願いがあるんですが、何ですか？実は7月に日本語の試験があります。日本語の試験ですか？いいですね。それで今友達と日本語を勉強しているんですが、なかなか上手にならないんです。いい先生もいないし、特産会話の先生になっていただけませんか？先生にちょっと仕事が暇な時お茶でも飲みながら暇な時間がありません。もうすぐ韓国語の試験もあるんです。そうですか。じゃあ、いい先生を知っていますか？紹介してくれませんか？いいですよ。ファン先生で明日紹介してあげます。はい、ありがとうございました。じゃあ、また明日。じゃあまた明日。